transmission. はい、アルフィーの坂崎幸之助が、お送りしてますケイズトランスミッションでございますが、本日のゲストはもう番組的には、初のゲストですけども、僕は、あの年この歌でね一度共演させていただいたことがあります牧田スポーツさんでございます。よろしくお願いします。どうもこんばんは、よろしくお願いいたします。どうもです。いやもう本当光栄でございます。その説はどうもありがとう。一緒にアリスをやってやりましたね。やりましたね、はい、僕は緊張のあまりですね、うん、最後歌い終わった時にですね、センキューって言ったんですよ。ああああ、でもチンペイさんをドンマネ風で歌ってたんですけど、あ、そっか、ベイヤンになっちゃった、うん、そうなんですよ。終わった後に坂崎さんにあれはベイヤンだねって言われて、あ、そうでしたそうか田島さんのままでありがとうだな。そうですよ、ありがとうって言ったんですけど、僕もまずセンキューって言っちゃったんですよねそういうことか、はい、僕らはでも牧田スポーツ、はい、牧田スポーツってやっぱうちらのコアのファンの方々がさ、はいはい、マキタスポーツ氏とあと誰かがさ、はい、そのアルフィーについて語ってった、はい、そうですイベントかなんかでね、はいはいはい、そういう情報が入ってきて、はい、変な人たちがいるなと思って、はい、それがだから認識した、まあ、名前はねもちろん知ってたんだけどさ、はいはい、そういうことをする人なんだと思って、はい、ね、アルフィーの分析してたんだっけあの時で。分析というかですね、何をやってたの。じゃあこんなに長きにわたって活躍している、うん、バンドというか、まあ、ユニットといいましょうか、うん、の方々っていうのはいないと、うんうん、でとにかくもうかれこれもう40年近くですよね。来年実はね、はい、結成して45年なんですよ。あ、もうそうですか。73年に結成だから、はい、デビューが74年なんで、はい、再来年で45年なんですよね。で最初はフォーク、そうそう、フォークスタイル、スタイルでやってた。そうそう、それが、ロック形式になって、で途中でリーダーも変わってる。変わった。はい。うん、でちょいちょい、うん、ライブの中で、うん、コントをやってる。やってる。何なんだっていう。ってこれ信頼と実績のアルフィーって僕言いましたけど、うんうん、これだけだから長きにわたって活躍して活動だけじゃなくて活躍しまくっているアーティストっていうのは、うん、実はそれほどいなくて日本の中にはね。でしかもなんかそのお客さんが喜んでくれるのであればコントも辞さないというか、うんうんうん、しかもコントの心配をツアーの前とかにそうだよ、ものすごいしてるわけじゃないですか。もうコントのね練習入念にね毎日チェックだよ。そんなこと桜井突っ込む、お前ボケがちょっと甘いぞみたいなそんなことしてるベテランの方たちいないじゃないですかって。あんまりないよね。だから海外の方にどうやって説明できるんだろうこのバンドはっていうこと。よく拓郎さんがね、はい、ローリングストーンズとかザ・フーはコントやんないぞって、はいはい、怒られますよ俺はだけどまあね説明しづらいよね。説明しづらいと思うんですけど、ただ本当なんていうんでしょうかね、お客さん思いというか、うん、お客さん本意というか、うん、でも本当に若い頃からそのライブとかでは、うん、本当にお客さん喜んでくれるってことを前提でいろいろやってたっていう話も聞きまして、うんうん、あ、そうだよ。フォークスタイルの時もモノマネとかコントやってたもんね。やってたらしいですよね。あ、その頃はだからしょうがなくやってたんだよ、はい、しょうがなくヒット曲がないから。あ、はいはい、まだメリアンより前だからさ。でも突っ張るってこともできたじゃないですか切るんだけど突っ張れるわけないじゃないですか突っ張れないってのはまた面白いですよね。突っ張れないよ、そのアルビーっていう人たち。他の人たちは上手くてかっこいいなと思っちゃう俺らだからさ。どんだけそれ大事ですその何ですか、この引っ込み思案っていうんですか、何ていうんですか、その、ね、奥ゆかしい態度っていうのは。引っ込み思案だね。っていうかまあ自然に3人ともやっぱりなんかさ、オーディションとかで一緒になったバンドとか見てさ、はい、うめえなあいつらな、かっこいいなっていうのは普通に言ってたから、はい、そんなんじゃダメなんだろうなと思いつつも、うん、でもやっぱ来たお客さんは喜ばさなきゃいけないし、次にも来てもらわなきゃいけない、うん、だけどなんかやっぱり面白いことやったりはね、印象付けなきゃいけないからっていうさ、はい、特に今でいうフェスみたいな、当時だったらフェスってないけど、例えば文化祭の前座やったりとかね、はい、イルカさんとか、はい、遊戯系の人たちの前座やったり、はい、ガロの前座やったりとかして、はいはい、先にガロの曲やっちゃう美しすぎてとか歌っちゃうんで、時の魔法とか幕が上がる前にラーラーランダラーラーとかやっちゃったりするわけよ、はい、そうするとそのファンの方々がさ、ある日目当てじゃないけどなんか印象つくじゃないですか、そんなことやってた、ずっとやってたね。
いやだからなんていうんですかね、開脚性に富んでるっていうか、なんかユーモア精神も旺盛でサービス精神があって、でそのだからフォークシンガーとか、それはまあアーティストの人たちってやっぱ独特のやっぱ自我があるじゃないですか。それだよね。だけどそれとは全然違う、なんかしなやかなこうなんですか、態度っていうかですね、よく言いやしなやかだけど、はい、そういうのがなんて言うんでしょう。でもずっとやっぱりライブ活動し続けてで、やっぱりもうさださんかアルフィーかっていうぐらいじゃないですか、うんうん、グレイと拓郎さんとよくね飯食ったりとかするんですけど。あ、そうなの。グレイも全国的にいろんなとこも誰も行ってないとこも行くぞっつって、大体もうすでにもうアルフィーの旗が立ってる、旗じゃない好きじゃねえんだよアポロじゃないのだけど、もうだからもう行ってないところはもうないっていうぐらいって、佐田さんとアルフィはね、うん、確かにいろんなとこ行ったけどさ、でずっとだからやってるわけじゃないですか、ツアーやってるやってる。で、まあ、さっきのしなやかじゃないけどさ、はい、あの思い出した、デビューした時にね、はい、堤恭平さんの曲だったんですよ、堤恭平先生のね、はい、デビュー曲が、はい、その時に堤さんの家でこうコーラスのアレンジとか一緒にやらせてもらったりしてさ、うんうん、でそれまで堤先生が関わったフォークとかの方々ってやっぱ癖があったらしいんだよ、うん、みんなほらやっぱり自分たちのそうかオリジナルとかを歌いたいんだけど、はいはいはい、目が出ないから堤恭平先生に頼もうみたいなことをスタッフがねレコードする、はい、だけど、はい、不本意だけど堤先生にお願いするみたいなのが見えちゃうんでしょきっと、はいはいはい、だからフォークの人たちと仕事した時に、はい、みんな癖が強かったらしいんだけど、はい、アルフィーの僕らを見てね、君たちの素直だ素直だねって言われたのがすごい印象的で、他の人たちそんななんだと思ったのその時、はい、先輩方、うん、だからやっぱりフォークの人たちは本当は素直でそうやって言うこと聞くんじゃダメだなって、逆に言えばね、はあ、そんなんじゃなかなかやっぱり大成したいなとはその時うすうす感じたよ。いやいや大成したじゃないですか、時間かかったけどね。いや時間もかかってないんです、今から考えると。僕はいろいろ史実とか資料を見ると、ね、うん、はい、うん、まあうん、下落合焼き鳥ムービーとか出てましたけど、出てたけどねところの相棒であの時はまだメリアン出てないからな、出てないですよ、まだですよ。あの時しかもケツ出してるもんねそうですよ何やってんですかってところとキスシーンとかあるんだもんね面白かったねあれ、はい、とんでもない映画だった、とんでもない映画でしたけどね、はい、そう、まあでもそういうんでマキタスポーツがアルフィーをそうやって分析してくれたりなんかして、はい、面白い人だな。俺車の中でさ、そのファンの人からもらった CD 聴きながらさ、ああそうですか、面白い分析だなとか思いながら、もう気がついた時っていうか学生の頃はいた俺ら。もちろんです、はい、いた、はい、だからだから僕4つ上に兄貴がいるんですけど、ああ、うん、兄貴が所ジョージさんのすごいファンだったんですよ。嫌な展開が、はい、で所ジョージさん僕山梨出身なんですけど、ああ山梨でラジオやられてたんですよ。え、所が、はい、やってたんですよ昔。はい、そうだっけ、はい、うん、NASA ヤングアテーションっていう番組をやってたんですよ。ああで所さんが あのハーレーに乗って山梨まで通って本当やってた番組があったんですよ。ああ、その番組のハガキ職人みたいなことは兄貴がやってたんですね。あ、そうなんだ。で所さんのその現ナマに手を出すとか、うん、まあ、下がりとかあの辺のやつとかを持っててなるほど。でこの面白い人は何なんだっていうことで僕も認識していた。で あれですよ、だからタモリさんとか所さんとか、つまりアルフィーさんとかですね、面白グループね、面白グループですよ言ってみれば。だからそういうことの認識で僕はなんとなくは知ってたんですよ。じゃあ全然星空のディスタンスより前だ。前です。あ、そうなの。ただ、うん、申し訳ないんですけど、うん、お笑いの人とかなんかちょっとそっち側のイメージがなんかポカスカジャン的な、そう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 、ボーイズボーイズものか、ビートボーイズじゃなくてビートボーイズじゃなくて本当のボーイズものね、ボーイズものみたいな感じの人だから僕本当に認識が甘かったっていうか分かってなかったんですよ。でもその時は、あ、その時に成り下がり、所の成り下がりとかで、はい、坂崎幸之助っていうのもあったでしょ。ありました。それはアルフィーとは結びついてた。いや、それ結びついてなかったです最初はね。結びついてなかったですよ。そうだよな、はい、それはよく言われるんだ。俺も所と遊んでた頃に、はい、あのアルフィーとはなかなか結びつかなかったみたいな感じでさ、うん、そうなんですよね。そうかそうか。その頃マキタスポーツは何、音楽やってたの。
僕はですね中学2年生で、うん、ギターを初めて手にしましてですね、一応肩書きミュージシャンって書いてあるよ。はい。でまあ今でこそなんかまあ音楽関係の仕事もしますけど、うん、当時はだから僕はあの全く子供の頃から例えばピアノ弾いたりとかオルガン弾いたりとかっていうこととか全くしてこなかった。ただモテたい一心でやっぱりあのギターを手にするってことだったんですよ。で僕は最初にあのヤマハの SG っていうですね、はいはい、あのエレキギターがあるんですけど、うん、それをなぜか買ってしまったんですよ。いいじゃないですか。はい。でそれでですね、うん、あの松山千春を弾くっていうエレキで、はい、で最初にだから最初にピエロっていう曲があってですね、どんな曲だ、なんだっけ、そうさ僕はピエロでいいさ、これだったんですよ一番最初に。それ SG で弾いたの。これ SG で弾いたら悲しいこと悲しいこと。ソリッドボディって言ったらサウンドホールのね、そうね、あれなんて音が響かないんですよ。ペランペランの音ですよ。ペランペランの音でね、アンプ通さないで、アンプ通さないで一番最初に、うん、一番簡単だからこの Am7、2本の指で、うんうんうん、これ弾いた時に全然思ってるのと違うっていうふうに思いまして、エレキを生音で弾いてもダメだろ、それアンプ買わなかったんだ。アンプはその時まだ、ね、あの買えなかったんですよ。エレキだけで。エレキだけで。なんでアコギ買わなかったんだろうな。あのその時僕カシオペアっていうバンドが好きで、で似合わねえな、全然似合わないんですけど、はい、そうです、カシオペアっていうバンドが好きで、ノロ一世さんって方が持ってたギターが SG っていうギターだったんです。 SG 流行ったもんね、あの頃。はい、高中さんとかね、そうそうそう、行かれてた、高中モデル、はい、うん、でアコギよりもなぜかそれを手にして買ってしまったんで、で歌ったのが松山千春、松山千春っていう、このやっぱ違う。いやカシオペアもやろうと思ったんですけど、使う指が多すぎたり、そりゃそうでしょ、そりゃノロさんいきなりやろうったっていきなりだからモテる気で、だからやましい気持ちで持ったわけなので、そうそうそう、松山千春歌っとけばとりあえず、はい、ね、はい、でまあそれで、でもあれですよ、だからメリアンがもうすぐですよ。あ、だから僕14歳ですから、中2ですから。でメリアンか、そうですよ、だって80、あれ3年ですよ。あ、そうだよね、83、4、7年生まれだもんね。そうです、うん、そうです、なるほど、はい、そっかそっか。だから星空のディスタンスもすぐコピーしましたよ。そうだ、頑張ったの。パワーコードパワーコードそれをじゃあ SG でやったの。はい、あ、本当すごいじゃん本当だ、コピーしてんだ。はい、リードギターやってたんだよその時は。これはだからもう とにかく高見沢さんのギターを、うん、みたいになんか弾きたくて、うん、それをやっ持てた、モテましたね、これは。やったね、やっぱ。だってこれ本当感謝しないとダメ、高見さんじゃん。いや本当感謝してますよはい、本当だってもうこれだね、やっぱり。そうです、でこれで僕当時まあやっぱお金がなかったんで、うん、だからディストーションじゃなくてですね、ボスの、うん、あのディストーションじゃなくて、うん、あのオーバードライブっていうやつ、うん、OD-1 ってやつがあるんですよ、はいはい、今すごい中古で出てる、十分十分すごい高いやつなんですけど、うん、それを買ってちょっと歪ませて、うん、これ、うん、中学か。それは中学生で弾いてたらかっこいいやな。ああいいですね。なんだよ。ああいいですね。そうかそうか。それはでもかっこいい中学生だな。はい。で、全体で曲の、なんていうんですかね、イメージとか、うん、例えばコード進行とかよりも、うん、とにかくあの、リフと、はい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 、あと、ソロとか、目立つところとかを一生懸命なんかこう、うん、コピーして、タブ譜とか見ながらやったのをすごい覚えてますね。ああ、そう。はい。そっからでもミュージシャンの道に行くわけだ。いや、行かなかったですね、すぐは。ただ僕はやっぱ、中3ぐらいの時でしたかね。うんうん、やっぱこういうギターの弾き方とかしてると、うんうん、ただ目立ちたいとかモテたいだけでやってると限界があるんですよね。そうだよな。で音楽の良さみたいなことがいまいちよく分からなかったですよね。で時にですね、長渕さんが
やってたラジオ番組で、うん、ギター講座っていうコーナーやってて、やったんだ。でボブ・ディランだったらこんな感じでギター弾いてこんな感じで歌うんだよみたいなこととか、はいはいはい、あとカーターファミリーピッキングっていうのがあってね、こんな感じでやるんだよみたいなこととかを、だからテクニカルな面とかをやってたんですよ。あ、すげえじゃん。はい。で拓郎さんだったらこうだだとか、なんか高橋智也さんがこうだとかなんとか、はいはいはい、いろんなそういうこと言ってたのを聞いてて、うん、あ、なんかちょっと面白いかもってすごい思ったんですよね。あ、音楽はね。はい。でコード進行とかっていうことがあることとか、うん、弾き方とかによってこのニュアンスが違うんだとか、うん、っていうことがちょっと面白くて、で、なんかまあ、その当時僕好きだったのが、例えば佐野元春さんとか、うんうん、佐野元春さんの「ねえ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 」みたいな歌い方とか、うん、とかは得意だったんですよ。で例えばそれを「前後の前後のこの猫じゃん」みたいなみたいなこととかをギターを弾きながらやってみせたりとかするとすごいウケたんです、友達が。はい。面白いね。はい。で今聞いても面白いですね。前ゴのゴネゴじゃん。面白い、ね。あなたのホームタウンはどこですか。Where from みたいなみたいな。そう。はい、そう、ここでしたの。でそれを中3とか高校1年ぐらいの時に友達の前で披露したりとか。やってたんですよ。したらなんかちょっと受けたりとかする、うんうん、で文化祭でじゃあバンドやろうぜみたいなことでバンドやったりとかするっていうことで、うんうん、まあそうやってそういう音楽の触れ方してましたね、うんうん、そうなの、はい、うん、今はミュージシャンでいいのじゃあ。いやだから音楽の、まあ、でも大河ドラマで、はい、ドラマはちょっと出させてもらってますけど、役者やりつつ、はい、一番美味しいアルバイトみたいな感じですか。ギター買うためのギター買うためのそうか。じゃあ音楽、はい、ミュージシャンっていうところでまず紹介がてら、はい、一曲あ聞かせてくださいよ。あ、じゃあですね、うん、私がですねやってる、うん、曲がありまして、うん、これ当然今風のですね、うん、J-POP っぽいものとかを、うん、全部乗せで作ってみた。全乗せね。全乗せで作ってみた曲がありましてですね。10年目のプロポーズという曲があります。翼、桜、扉、奇跡という4ワードがですね、盛り込まれていたりとかしています。これをですね、スチャダラパーというね、ヒップホップのグループがありますけども、それをフィーチャリングして、やっておりますので、聴いてください。10年目のプロポーズ。おかえりなさい、繰り返す毎日退屈な日々、訪れた危機漏れたため息ループする式でも君は奇跡、愛してるの言葉さえ言えず桜舞い散るこの季節になり、永遠に誓う言葉もなし、中途半端な僕は語らない、ありがとうの言葉、繰り返す毎日大切な日々。 Mac 5 K's Transmission。 K's Transmission J-POP School。J-POP の流れを作ってきたアーティスト、ムーブメントや現象、イベント、そんな話をしながら日本の音楽の歩みを探っていこうというコーナーでございます。講師は私、高崎幸之助ですが、773回目の今日は特別講師に、マキタスポーツ先生をお迎えしまして、ノベルティソングについて教えていただこうと。もったいない、もったいない。いやいや、もうね、はい、僕もちょっとノベルティソングを2回ぐらいやったんですけど、日本ではパロディソングとか、はい、なんだろうね、いろいろ。
コミックソングですかね。はい、その線引きが難しいよね。そうですね。あの日本の例えばさ昭和歌謡、はい、って、うん、そういう意味ではなんかみんなそういう要素あるじゃないですか。はい、そうですね。やっぱそうですか先生。そうですか、はい、やっぱりじゃあ講義するぐらいよく聞くようにいや僕が、うん、僕が思ってるのは、うん、日本のポピュラーソングっていうかポップスとかは、うん、まあほとんどの意味においては僕は、うん、ノベルティソングだと思ってるというちょっと極論を言わせていただきたいと思ってるんですね、はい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 、なるほど。それはなぜかという話なんですけど、うん、確かにノベルティソングっていうのは日本人にとって耳慣れない言葉で、うん、ほぼこれは日本語というか、まあ、和製英語で、なんですけどコミックソングのことなんですけど、うんうん、はい、ノベルティーソングっていうのはまあなんつうかちょっと変わった珍奇な、うん、目新しい曲っていうようなイメージだと思うんですけど、うんうんうん、だからコミックソングと日本で言われてるコミックソングとかっていうものも含まれるんですけど、僕が思うノベルティーソングというのはですね、うん、土台、うん、方法論、うん、企画みたいなものが、うん、自体を、うん、海外から輸入して、うん、作ってきている歴史があるわけですよね、うんうん、あの日本のポップスとかっていう、はいはい、まあ大衆曲っていうのは、まあ、そうだよね、はい、もともと日本独自で生まれたものではないもんね。はい、うん、だからその形自体がもうすでにちょっとノベルティ性が僕あると思ってるんですよ。だから洋食っていうじゃないですか、うん、洋食って日本のもんですよね、うんうん、あれと僕よく似てるんじゃないかなと思って。ああなるほどね。はい、いわゆる食べ物でいう洋食屋さんですよね、はい、うん、だからフランス料理なのか、まあ、それイタリアンなのか、うん、おそらくその西洋にあるものとかの方法論とかってものを日本にこう移植するんですけど、うん、そうですね、日本人のお口に合うような、うんうん、ものにこうカスタマイズしていく中で、ね、うんうん、洋食っていうものがジャンルとして出来上がるわけじゃないですか。あ、そうだよね、洋食だ、確かに日本のもんだもんね洋食、はい、洋食屋さんもね、はい、うん、だからサザンオールスターズ、うん、まあ、および桑田佳祐さんとかは僕、うん、たらこスパゲッティみたいなものかなとかとも思っていて、うんうん、だから和の食材のたらことスパゲッティというものとかをこうブレンドさせて、でまあちょっと普遍性のあるものにこう仕上げているっていう、いうようなことをイメージしていて、うん、日本っぽいものに、あの大竹さんがアルフィーのことをね、はい、ハンバーグ味噌ラーメン言いましたからねハンバーグ味噌ラーメン、それはなんかまあでもまあ大竹さんらしい、なんかちょっとジョークな感じがしますけどね。そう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 言ってましたよ。だからそれは確かにそういうから食べてうまいかどうかわかんないけど、はい、うん、まあ確かにそういったいろんなものが混ざってんのも、僕はだから何ですか僕はアルフィーさんは何て言うんでしょうかね、うん、コーラスグループだと基本的に僕は思ってるんですけどね。ああ、そう、基本はそうです。ハードロックとかの、うん、あの音響とか音像をまとってるんですけど、うん、僕は実態はコーラスグループだと思ってます。まあそうですよね、はい、洋服はいろいろな、はい、洋服そうです、いろいろ着替えますけど、はい、うん、確かにもう裸にするとそこが残るっていうところ、ね、絶対そこが残るんで、だからもう美しいハーモニーがある人たちっていうのが僕はアルフィーさんだと思っております。素晴らしい、ありがとうございます、はい、うん、でなんですけど、はい、で僕はちょっと割とその音楽を構造的に聞く嫌いがありまして、それであのノベルティソングっていうものをなんかこう大滝さんの解釈で言うところですね、あの分母分子理論っていうじゃないですか、あの世界史分の日本史っていう考え方だったと思うんですけど、だからその西洋にあったその、ポピュラーソングの方法論自体をこう輸入していきながら日本の文化をこうなんですか、分子の方に置いて、うん、その割合とか比率でもって作られてきてるっていうこととか大竹さんがおっしゃっていたわけですよね。なるほどね、はい、うんうんうん、僕はですねそれを踏まえた上で、うん、ノベルティーソングっていうのは企画分の人格っていう企画っていうのは企てる方の企画ではなくて、うん、あの商品企画のあのあれあるじゃないですか、ジストがあるっていう、はい、企画分のだからジャンルとか、あ、そっちのね、はい、うんうん、音楽のジャンルとか企画っていうものを企画っていうふうに分母として捉えて、うん、分子の方はアーティストのキャラクターや人格っていうことなんです。なるほど、うんうんうん、でこれが、100分の100イコール1になってると、うん、すごくそのアーティスト性っていうのがすごくしっかりとこう出てるってものになってるんじゃないかなって、うん、はいはいはい、ざっくりと解釈するとそういうこと、ああそういうことね。ただ、うん、
企画よりも人格の方が勝っちゃってたりとかするって変な歪な、文母より文章が大きいみたいな。ああ。変なものもあると思うんですよ。はいはい。そういうものも、なんか面白く見えたりとかするし。はい、ああ。わかりやすい例はいますか？ですね、例えばですけど、うん、昔僕はやっぱ思うのは、うん、まずその前に、うん、順序がちょっと曲調の順序があったんですけど、はいはい、トンネルズさんが昔、うん、こう1985年以降こうすごいブレイクしていくわけですけど、うんうんうん、あの人たちがやってたことっていうのはすごくノベルティーソングっぽいもので、うん、何々風の曲ってものをデンちゃんでいろいろ作ってたんですよね。最初なんかムード歌謡みたいなやつでしょ。はい、いくつかやってたんですけど、最初一期っていう曲とかで出てきたんですけど、あ、そっかそっか、うん、その後雨の西麻布っていう曲がありまして、うんうん、この曲は完全にムード歌謡をパロディにしてるんですけど、当時のまだ20代、まあ、そこそこのあんちゃんたち、うん、何をしでかすかわからない、うん、お兄さんたちが、うん、歌謡曲、まあ、ムード歌謡みたいなことをやるっていうこと自体が、うん、もうちょっと変、違和感があるってことの前提で作ってるんですよね。ああ、なるほどね。はい、うん。なので、あれは企画文の人格っていうことで言うと、そこがなんかちょっと文母と文子のバランスが悪い感じ、うん、で、うん、それを逆手に取ってるんだと僕は思うんですよ、うんうん、あえて、うん、はい、で作られていったんですけど、ただ後々、うん、これも面白い現象だったんですけど、トンネルさんが世の中に認知されまくって、うん、でもう本当芸能界の大御所というかですね、本当になくてはならない存在にまで行くわけですよね、うんうん、もう誰もが知ってると、誰もが知ってる、うん、そうなったら曲よりもトンネルさんたちの方が勝っていくみたいなことになってくる、うん、はいはい、うん、そうするとなんちゃってでパロディとして作ってたはずのものが、うんうん、なんかこういい具合でトンネルさんの持ってるメッセージ性と、曲情けねえって曲があったんですよ。はいはい、あった、はい、情けねえって曲は、これはっきり言うと長渕さんとかのパロディーなんですけど、うんうん、長渕さんのメッセージ性をパロディーにしてるんですけど、タカさんとかノリさんとかのなんつうか若者をアジテートしていくメッセージ性とそれが合致してしまって、なぜか不思議にかっこいい曲になっちゃってるっていうパロディーに受け止めてもらえなくなったと。はい、確かにそれはあるね。はい、っていうなんか見ててそんな感じになってたなと。はい、もう元はだってもっとね笑ってもらおうじゃないけど、そうですね、はい、ね、クスッとするような曲だったはずなのに、はい、うん、でまた秋元康さんがですね、うん、仕掛け人としてずっと曲、うん、まあ後藤恒俊さんが曲作ってましたけど、うん、作詞は秋元康さんとか全体のプロデュースは秋元康さんがトンネルさんの曲やってましたけど、うんうん、雨の西麻布の次で歌謡曲って曲もまた出してるんですけど、うんうんうん、これなんかは茶子の絵画物語を踏まえて茶子の絵画物語のパロディにしてるんですよ、ね、うんうん、なるほどね。チャコの海岸物語が大元がまずパロディっぽいでしょ。パロディなんですよ。あれ GS のパロディなんですよ ね、うん、ね、はい、当時の GS 歌謡のね、はい、GS 歌謡の、うん、まあ、パロディというかノベルティーソングとして桑田さんが作ったものが、うん、なぜかあの曲が大ヒットしたんですよね。うんうん、そうそう。だから1983年のことだったんですが、うん、さらにそれをまたさらにそれを踏まえた上でやってるんですよ。なるほど、うん、だから完全にその企画に対して企画でまたこれ返してるということで、うんうんうん、そういうところとかが僕はノベルティーソングのまた一つの面白さじゃないかなとかって思ってまして、うんうん、まずどうしますか。じゃあちょっと順序逆バラバラになっちゃいましたけど、うん、そうしようか。はい、トンネルさんの曲聴いていただきましょう。雨の西麻布からいきますか。はい、じゃあこれをね、当時だから、はい、ムード歌謡のパロディだったんですね。はいはい、じゃあ聞いていただきましょう、はい、トンネルさんで雨の西麻布。Oh,
Hi-Fi Cave Transmission。はい、今日の J-POP スクールは、牧田スポーツ先生が講師で来てくださってますけどね、ありがとうございます、雨の西麻布、まあ分かりやすいっていう、はい、とこですね、はい、あの曲の場合の、はい、ノベルティ性というかね、ノベルティソングとしては、はい、ただその先ほど言いましたように日本の歌謡曲は、はい、ある意味では、全てに当てはまると。そうですね、うん、だから僕そのまず輸入、うん、サウンド自体をこう輸入してきてるっていうことが重要だと思っていて、うん、ね、当時はジャズ、そうですね、一番最初はジャズだったと思いますけど、ジャズとか、まあ、あとラテンとかですね。あ、そうだ、はい、ね、ラテン、ジャズ、カントリー、ハワイアン、カントリー、ハワイアンっていうのが全部洋楽が元になってて、ね、はい、それを歌謡曲にしてんだもんね。歌謡曲にしてます。だからご本人は歌いたがらない曲いっぱいあったんだよね。多分そうだったと思います。当時はね、はい、私はそんな、はい、私はそういう歌詞じゃないですみたいな人がいっぱいいたっていうじゃない、はいはい、でもそういう曲は残ってるじゃない、意外と歌われて、残ってるんですよ。そうなんですよ。それはやっぱり当時の作曲家の先生たちやっぱ相当、やっぱ本当苦労されたってことですよね。音楽性も高かった、はい、音楽性高かった上で庶民にどのレベルでこう合わせたら一番お口に合うのかお耳に合うのかっていうこととかはやっぱやられてたと思いますね。だよね。あとね、面白いのは、うん、あの結構例えばアキラのソーラン節とか、アキラでツイストとか、 あったね、アキラでボサノバとか、うんうん、お祭りマンボとか、ああ中尾美恵さんの恋のシャロックとか、はいはい、つまりまあ例えばメキシカンロックとかにしてもそうですけど、リズムをその都度こう、うん、新しいものとしてこう輸入してきてるっていう、あったそれは、っていうこととかでこうノベルティソングとしてこう提供してきてるっていうのはあったね。もう子供ながらに何だろうこれはってのがいっぱいあったもんな、はい。でもね、これ、あの、浜田雅俊さん、うん、ダウンタウンの、うん、あの、H ジャングル with T っていうユニット名で、90年代に大ヒット飛ばした、あの、ウォーウォートナイト、はいはい。あれはジャングルっていうビートを輸入しているんですよね。なるほど。そっかそっか。だから、これは、あの、だから、その、舶来のそういうものとかがクラブシーンとかで残るんですよ。そういう当時のヒップの場所とかで受けたものとかを、うん、こう、日本に輸入していきながら、日本の大衆のものに合わすっていう作業も行われている。リズム面にしてもそうですし。なるほどね。現代、平成のメキシカンロックみたいなもんだ。はい。はい、そうか。っていうことも言えると思います。平成じゃねえか、あれもう。昭和かな。エイジジャングルは平成でした。平成だよね、はいはい、そうだよね、はい、あれは94年ぐらいなんで、うん、まあでもそうか、そうやってやってるんだな、みんなやっぱり で、 です、ね、今でもね、はい、うん、僕あの、うん、いろいろ調べてですね、うん、見るとですね、面白いのが、うん、日本の、ポピュラーミュージックの幕開けの年っていうのがあって、うん、はい、それが、うん、1959年以降から、うん、ようやくそれが、オリジナルの自前のポップスがこう作られていくっていうことになっていくと、はいはい、それまでは自前じゃなかった。それまではなぜ自前じゃなかったかというと、うん、1958年までは、うん、著作権に関しては非常に、うん、あの緩く、うん、フリーというか、うん、許されてたらしいんです。なるほど。戦後、うん、これはですね、民主主義みたいなものとかをこう、うん、アメリカさんからいただいて、うん、日本人に馴染ませるために、うん、アメリカが例えば、まあ、ポップス、僕のこれ見立てですよ、ポップスとかいろいろ文化面を通して啓蒙していかなくちゃいけない時に、うん、ポップスとかを割とこう広く皆さんに知ってもらうために、うん、著作権とかに関しては緩く設定していたっぽいんですよ。なるほどね。でところが1959年ぐらいからはですね、ああ他の戦勝国から圧がかかり、うんうん、まあ今風に言えば多分忖度があったのか、はっきり誰かは言ってないけどもみたいなっていうのがあったのか、うん、日本もいよいよ、一流国みたいにして著作権のことに関しても意識しろよってことになり、はいはい、1959年以降からオリジナルの自前の、ポピュラーソングを作り始めた。でもそれははっきりしてんだ。それがもう佐藤剛さんの、うん、という方の書いてる「黄昏のビギンの物語」という本があるんですけど、これぜひとも詳しく書かれてるんでよく読んでいただきたいんですけど、いろいろ符合する点が多くてですね、で1959年
にですね、うん、またこれがですね、黒い花びらという曲がこう、はいはい、出てるんですよ。水原さん、レコード大賞受賞曲ですよね。でこの曲をちょっと聴いていただきたいですけど、これね、結構ロックバラードなんですよね、うん、で三連のダッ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 花びらですね。うん、そうなんですよ。すごいあのリズムがタッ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 っていうのが、それやっぱ新しかったのかな。これが新しかったんだと思う。そうですね。でそれを、まあ、サウンドアプローチとしてのその三連のリズムの、うん、ロックっぽさは、うん、当時の人にはわからない程度のところに、はいはいはい、置いてるんですけど、うん、でおそらくそれは狙いでやっているし、うん、曲を作ったのが中村八大さんなんですよ。その大先生だ、うん、で作詞が永六輔先生ですね。六八コンビですけど、はいはい、あのお二方がですね、うん、結構急ごしらいで、うん、一夜にして作ったうちの一曲らしいんですよ。すごいね。でこの曲を、日本レコード大賞の第1回目の受賞曲になってるんですけど、うんね、この日本レコード大賞の第1回目この黒い花びらという曲はですね、うん、日本レコード大賞にエントリーしてなかったらしいんですよ、うんうん、なぜかというと、うん、中村八大さんがまだ作曲家協会に入ってなかったらしいんですよ、うん、そんなことがあっていいんでしょうか。あ、そう。でそれをですね、うん、服部良一さんとかですね、うん、小川正夫先生がですね、あの曲を入れろっていうことで、はいはいはい、で中村八大さんは慌ててレコード会社の人たちは、うん、作曲家協会に入れて黒い花びらをエントリーさせて第1回目のレコード大賞曲になってるってことは、皆さんどういうことか分かれてますかっていうことです、うん、なるほど、うん、これはだからこれいい意味でですよ、うん、これから日本の新しい、うん、ちゃんとポピュラーミュージックを作っていくために、これ試金石となる曲だということを、うんうん、服部良一先生や小川正夫先生分かった上で、これを受賞させたかったんです。中村八大さんを作曲家に入れて、はい、うん、これがレコード大賞だと。レコード大賞だということで、うん、だから非常に志高いこととしてそれをやっていたということです、ね、大事な曲ですね。大事な曲ですね。メモリアルな曲です、ね、そうなんだ。すごいね。そんな風にして聞いたことねえもんな。でこれだからで意外とそういった面で聞くとすごい渋くてかっこいい曲だっていうこととかもよく分かるんだ。あとだちょっと洋風。洋風なんですよ。それな、演歌じゃない、全然演歌じゃない、ね、今聞くとちょっと演歌っぽく感じてしまうんですけど、の全然演歌じゃないんだよ本当はね、リズムとかね。実ははい、バタ臭いところがあるっていう。そうですね。じゃあ続いてみましょう。はい、水原ひろしさん、はい、黒い花火。黒い花びら、俺は知ってる。恋の悲しさ、恋の苦しさ、だからだからもう恋なんかしたくない、したくないのさ。はい、今日の J-POP スクールはマキタスポーツ講師をお迎えしておりますけど、まあマキタスポーツ講師はまあ音楽に関しては他のお話もいっぱいたくさん、いっぱいたくさんだよね、はい、したい、今日はですね、したいんですけどね、今日はたくさんいろんな、思いを持って来てくださいましたので、まあいつでもまた、はい、ね、うん、あの今日はちょっとノベルティソングに偏っちゃいましたけど、東京のミュージシャンと地方のミュージシャンの違いとかね。ああ、いいですね。それは僕ら結構あのその辺は実感っていうか俺すっごい聞きたい、経験してますか、それはどうなんですか、はい、甲府、山梨県出身はどうなんですか。山梨はもうすごく閉じられた、あの本当に1時間半で行ける秘境って言って僕言ってるんですか。そうなん、はい、山梨出身は誰。田原俊彦さんとかですかね。バンドとかいる、バンドはレミオロメンとか、ブームとかもそうですね。え、ブームも山梨だっけ。あ、はい、そうだそうだ、一応主要メンバーは宮沢さんは、はい、甲府の方ですね。甲府か、はい、
そうかそうか、はい、ついつい沖縄とかって思ってしまうけど実はね、そうなんですよ、ね、はい、なんか途中からすごい沖縄風になってしまいました。そうそうそう。フォークシンガーは、フォークシンガーはいない、先輩たちいない、あんまり、いやいませんね、あんまりいないか、はい、いやこのコーナーでね実はね県ごとにやったんですよ、はい、面白い、出身の、あ面白いね、でやっぱ神奈川とか東京とか当然ねたくさんいるんだけど、はい、もうね苦労したとこありましたよ、いますよ、で山梨いないですよほとんど、山梨苦労したっけ、いや苦労したからやっぱり、いやじゃあもう本当に坂崎さんね本当にもう山梨っていうのはいろんなアーティストとかもこうツアー中でこう避けていくところですからね、うん、そんなことないよ俺らは結構行ってるよ、そうそう、アルビーさんは来てくれる、うんうんうん、でも意外とだけどなかなかそうなんです、大変なとこなんです山梨っていうところは、だから僕はギター持った時の勇気を消化していただきたい、うん、どんだけみんなが石本で追われるぐらいのところ、そんなことはないけど、あいつがギター持ったぞっつったら近所からも大変なあれだったんですから、スポーツ用品やのせがれが、せがれが、次男坊が、そうギターなんか持ち上がってるっつって本当に、あでも次男坊か、僕次男です、あじゃあアルフィー入れるわうちは全員次男、みんな次男です、みんな次男の確かにそうかそうか、四つ上の兄貴一緒、うちも四つ上、桜井のとこも四つ上、あそうなんですね、そうそう、チャーンとかも確か四つ上じゃなかった、あそうですか、あいつのとこも四つか五つ上だと思う、みんな次男坊多いんだよ意外と、それだから、うん、あの東京出身で次男とかってなんか一番変な話だけどどうでもいいっていうか、そうそう遊び、で遊べるし、うん、あとそれだけの知識とか、うん、あと編集能力が僕あると思うんです実はあそうないろんなことに、だから遊びとかの、はいはいはい、とかをあれとこれとうまくつなげて自分の趣味としたりとか、うん、それはあるね、絶対あると思うんですよね、遊びが好きなんだよな、だから、はい、うん、田舎の人たち遊べないですから、遊べない、あとは長男はやっぱりさ、そうなんですよ、ある程度の時期が来るとそうなんですよ、そういうことをやめなきゃいけないな、やめなくちゃいけないです、それはあるな、はい、そういうことだよアルフィーの成り立ちは多分そのしなやかさの原点ですね、まあ桜井は山間部ですけどね、あの秩父ですけどねそうですね、桜井さんね、高見沢はほとんど東京みたいなもんなんな、わらびだからな、そうですね、うん、それはその辺はあるかもしれないな、なんかだから性格的な洗練とか、うん、メンタリティの違いとかって絶対あると思うんですよ、うん、僕はねやっぱ家賃払ってますからね東京で、ね、でかいね、はい、うちらはね、うん、家賃は払ったけど、はい、実家が車で15分ぐらいで週に一度親が洗濯しに来るっていうそういう一人暮らしでしたから、いやすごいなこれやっぱ違うね、はい絶対違うと思います、やっぱりだって九州からさ、だって俺はね友達に東京行ってくるぞってのは大違いですよ、ね、僕は東京ね実家近くですから、で すげえ熱いメッセージみたいなこと言ってるんで、うん、坂崎さんはその若かりく頃のですよ、うんうん、若い頃あいつ何言ってんのみたいな感じとかって思ってませんでした、あそういう思いよりもね、はい、熱いなと思ってほらそういうのがね俺らが逆立ちしてもかなわない東京の人のあれなんですよ、なんかね熱い熱いなっていうのはそれがいい悪いじゃなくて、なんかあいつ熱いなっていうのはあったよ、絶対そうですよ、だけどそれがパワーで、やっぱしさなんかすげえなと思った、だからそれはそれでこういう一発勝負のね例えばオーディションとかの時のさ、はい、一発勝負でのパワーとかメッセージ、はい、これは叶うわけないなと思ったもんね、だから僕はやっぱその水不水とか息とかなんとかよく分かりませんけど、うん、ただなんかそこまで前で出るのはちょっと息じゃないみたいな、多分坂崎さんお待ちですよね、あれはあるね、絶対ありますよね、あると思うな、でそれが例えばフォークソングとかって、うん、やっぱプロテスト性みたいなものとかも大元としてあってメッセージ性みたいなものがある中で、うんうん、でも例えばそれはあのなんつうかな、西洋の価値観の中で言うと、例えばキリスト教とかがあって、うん、そういう文化圏の中で何かをこうプロテストしていくってことの意味合いと、うん、日本のそれとかちょっと違いますよね、全然違うと思う、ね、絶対違いますよね、だから、うん、田舎から出てきた人たちがなんか頑張って発するメッセージ性の方が意外と全国区になっていく、うん、まあそれはそうだね、行きは意外とわからないですよね、うん、そっちの方がわかりやすいもん、東京の人たちって全国的にはやっぱりそれは限られちゃうじゃないですか、うんうん、田舎の人たちの方がもっとなんかそういうのを、そうね、伝わりやすい、伝わりやすいから、そういう頑張りとか行きっていうのはやっぱ難しいよね、難しいですよ、これそれこそ外国人の人に説明できない、説明するの難しいよ、ね、できないですもんね、ね、行きとか、はい、ね、なんかなんだろう、日本人ってそういうとこあるけど、
やっぱり東京の人間がそれは作ってることなのかな、はい、だと思います。やっぱ都市部でそれ都市の歴史が長く培われてきてその中で雫みたいにして、うんうん、できてるもんだと思うんですよね、うん、伝統でね、はい、だからどこはだからアルフィーの実態はそうやってコーラスグループだって僕は思ってますけど、うん、やっぱコーラスとかのそのやっぱ官能性とか、うん、美しさとかっていうものとかが僕たちの音楽的な矜持とかプライドっていうものとかは僕はアルフィーのあんまり声を大にして言わないメッセージ性として僕は感じるんですよ、存在としての、うん、でもそれは言葉じゃないじゃないですか、うん、メロディーでありハーモニーだから出てくるもんだよ、ね、出てくるもんだし、うん、だからなんつうか、うん、発見されるまでなかなか実は時間がかかった瞬間ってそういうこともあるんじゃないかなと思って、うーん、なるほどね。で、来ればお客さん目の前にしてすごい楽しませてくれるし確実に面白いことやってくれるし、うんうん、いいメロディーコーラスいい曲があるんだけどって、はいはい、っていうことがあったんじゃないかと僕は勝手に思ってます。でもあったかもしれないね。なんか売れたいとかっていう気持ちはあったんだけどさ、はい、あんまりねその、はい、それを表に出すどうすればいいかとか、はい、そんなわかんないもんな。その、はい、大きな野望がないんだよね、はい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 、3人とも、ええ、うん、とりあえずこのライブを成功させたい、これを楽しくやりたいっていうだけだからさ、はい、そのだから僕は今日だからアルビさんのライブ見ても、うん、この人たちは多分100人の規模でも、うん、1万人の規模でも5万人の規模でも同じ気持ちでやる人たちなんだなって僕は思いましたけどね。ああ、なるほどね、はい、それは当たってませんか。それは当たってるかもしれない、ね、僕ある種そういう方たちなんじゃないかなとかって思って、うんうん、まあ当たってると思うよそれは、はい、うん、あんまりそういうことはなんか自分らの中には聞いたかあんまないかもしれないね。まあまあもうこれだけキャリアを重ねてやってきているので、うん、そうやって気負ったみたいなところとか当然そういうことはないにせよ、うん、そもそもなんか僕そういう人たちなんじゃないかなと思って、だから信頼と実績のアルフィーなんですよ、うん、と思って思うんですね。いやでもねこれはねやっぱりスタッフがね、俺ら3人だったら、はい、多分ねずっとそのまんまだったと思うんだ、はい、だけどやっぱり周りが、はい、うん、お前らもっとしっかりしろじゃないけどさ、周りが俺らの目標をちょっと高いところに置いてくれてたわけ、はい、例えば当時のレコード会社の人とか、はいはい、マネージャーとか、うん、そういう人たちが押し上げて、うん、それに煽られて、うん、高見沢の曲を書くようになって、うん、それがないと多分ね自分であんま作ったりそういう誰かが やんなきゃみたいなのさ、うんうん、あんまなかったと思うんだよね、うん、そうか。でもそれに関してだから担がれた神輿の上で暴れるようなこともしないってことですよね。まあそうだね、はい、暴れることもしないね、だから担ぎやすいようにやろうぜとか、うんうん、そういうこととかでもありますよね。まあそうだと思うよ。だからスタッフには愛された部分があるんで、うんうんうん、そこが大きかった気がするな、うんうん、だからすごい僕はその坂崎さんとかのメンタリティが気になるんですよね。気になるのか、はい、じゃあ今度僕は田舎者なんで。いやいやそんな、はい、もうちょっとまた、はい、これを機に、はい、じゃあ今日のその、あノベルティソングね、このね、はいはい、秋さんから来てますけども、はい、長野県からだよ、はい、マキタスポーツさん驚くほどミュージシャンですねと。あ、ありがとうございます。すいません認識不足反省しました。多彩で知識人すごい、ノベルティソングこれほど分かりやすく表現してくれて企画分の人格ですか、分析力すごいですねということで、ありがとうございます。マキタスポーツすごいといっぱい来てますよ。いやいや、ね、さっきの星空のディスタンスが相当プラスに功を奏したみたいですよ。いや僕これ急に突き上げまで練習したわけじゃなくてずっとやってたのね。やってましたから中学の時からね、はい、じゃあとりあえず戻る J-POP スクール最後のもう一曲だけかけようかな、はい、これはノベルティソングというかどうなんだろうね。そうですね、やっぱこれあれなんですよ、さっきの1958年9年の話で言うとピーナッツっていうザ・ピーナッツっていうのが59年にデビューしてますよね。59年か、はい、で5歳の時だ、うん、あそうですか、うん、5歳か、うん、であれなんですよね、そこからまあナベプロのアーティストですけど、はい、ナベプロが日本の芸能界っていうのを近代化させていくわけですよね、うん、ビジネスモデルから何からそうやって変えていくわけですけど、うん、またテレビ局なんかでいうと後発のフジテレビとかそういったものとかこう出てくるあたりですけど、うん、そこにザ・ピーナッツという、ね、双子の姉妹の、うん、人たちが出てきますけど、彼女たちが一番最初に歌った曲は
当時はやっぱカバーだったんですよね。うんうん、で、それから、4年後ぐらいの63年に出したのが恋のバカンスという曲なんですよ。これもカバーみたいなね。はい。はい、これは宮川博さんが、うん、作曲されてますけど、うん、まあすごいヒットされて今でも有名なこの曲ですけど、うん、やっぱこれ宮川さんの創意工夫というか、うん、当時のやっぱ日本人のお耳に合う感じとかのうまいよねことをすごくやっぱすごい。だからさっきもね、うん、中村八大さんのなんかアレンジの面とかでね、うん、二人でも聞いてましたじゃないですか。うんうん、コード進行、ね、コード進行もちょっと、ね、感想のところでわからないよ、うん、ところでちょっとすごいおしゃれなことやってたり。おしゃれだよね。わからない程度にやってるんですけど。そう。歌のバックだとあんまわかんないじゃないですか。やっぱ歌が全面出てるからさ、はい。そうなんですよ、うん。当時のレコーディングとかの人も、今みたいに、今は、例えば、キックの音とかボスって入っただけで、ちょっとこのキック低音とかの音やばいみたいなことを評価できるじゃないですか。どこの子でもわかるんですよ、そういうの、ね、うん。低音がいいとか、みたいなこと言うんですけど、うんうん、その当時じゃないですからね。ないですよね。歌詞がいいとか、そうそうそう、まあメロディーがいいだけですから。歌がうまいとか。そうなんですよ。うん、アレンジがどうなのかなんてましてわかるわけじゃない。わかんないよ。コード進行なんか、合ってないようなもんだからな、当時は。だけど、ドゥッダダダダ、ドゥッダダダ、ドゥッダダダダダって言ってる時のコード、うんうん、あれ、なんとかないんすかな、うん、どうだっけな。とかな、そういうやつかな、うん、こういうコードを入れてるんですよ、うんね、何分の何みたいなコードなんですよ。そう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 、やっぱジャズとか、ね、ジャズのなんですよ。これ宮川さん わざとそうしたらしいんですよ。やっぱりあ、やっぱそうだね。そこはこだわったらしいんですよね。うん、はい、なるほど。日本のポップスオリジナルだけど、はい、うん、なんか洋楽の要素があって、洋楽の要素とか。そうなんですよ。ザ・ピーナッツって本当でもそういう意味ではいい曲いっぱい歌ってるじゃない。そうですね、歌ってますよね。はい、ウナセラディ東京とかもそうでしょ。はい、うん、振り向かないでとかですね。振り向かないでも洋楽っぽいもんね。そうですね、はい。でそのなんかまあ僕が言ってる企画文の人格っていうことで言うとですね、うん、もうなんかすごくピーナッツらしさ、もうなんか企画と人格とかが一致した素晴らしい曲でもあると思いますし、うんうん、ある種のノベルティ性を持って作られた曲だと思いますので、うんうん、その曲を聴、はい、いていただきたいと思います。ザ・ピーナッツで恋のバカンス。はい、いろんななんか音がすごい混ざってるね。すごいね、本当に、うん。これやっぱりプロの作曲家。本当ですね。うん。っていうね。もうギターそこで弾き始めたやつじゃ絶対作れないやつですから、これ。作れないよね、本当、はい。しかもアレンジとかもやってるでしょ、きっと。そうですよ、アレンジやってますね。人たちはね。はい、そうなんですよ。これすごいやな。はい、まあでも牧田スポーツの考えるそのノベルティソングってのよくわかった、はい。日本のね。はい。オリジナルっていうのを。まあほとんど洋楽の上に成り立ってるし、はい、うん、そういう意味じゃ笑わせるパロディとかコミックソングだけじゃないっていうことですね。そうですね、コミックソングだけじゃ、コミックソングはだからちょっとそのズレを使ってるってことだと思うんですけどね、うん、ある種のね、うん、はい、うん、企画分の人格って言い方で言うと、なるほど、ね、はい、今日は牧田スポーツ先生にノベルティソングについてお話をお伺いしましたということで、ここからまたフリートークに戻りますけどね、はい、はいはい、あ、来週は大人の J-POP カレンダー5月号をご紹介しますということでございますけどね。マキタスポーツは今日こんななんか CD を、はい、すごいのかな、推定無罪、はい、もうそれはちょっと前に出したやつなんですけど、ね、はい、ビクターから出したやつですね。ええー、面白いですね。はい、作曲モノマネって、はい、奥田民生さんだったらこんな感じで歌うみたいな感じのやつとか、ね、そういうのってやっぱりさ基本だよね、はい、俺ら学生の頃からやっぱりやるじゃない、はい、はいはい、
それ俺も好きだったなやってたないろいろな高節さん風とかやってたんですけどやってた清志郎さん風清志郎さん風とかそういうのもなんかアルフィーのコントでやってた気がするなだから絶対だからそうなんですよ絶対アルフィーさんやってるはずなんですよね昔高見沢がねあのね評論音楽評論家の役をやってたんですよ、ええ、生き様評論家の富澤エッセイですどっかで聞いたことあるなそう富澤エッセイさんも役をやってであいつが回すんだよねその何ですかそのコントを、はい、読みながら、はい、でその言われた通りに俺がなんかモノマネやってくみたいなのがあって、ええ、桜井が大落ちをなんかやるみたいなね、はいそんなのをやってたな3人でなすごいないやだからそれはだから僕そのなんか遊び感覚が僕はだから後々わかるんですけど、うん、だからタモリさんとかも、うん、でその思想モノマネみたいなことやられてたじゃないですかあの辺の面白グループのやられてた形の、ね、あの面白さと、うん、だからアルビーさんとかもそういうことが好きだったし、うんうん、だから結びついていくんだろうし、うんうん、あの人たちの、うんうんね、所さんとかとかでもね、はいはい、だから僕あの匂いが好きなんです、うんうん、タモさんってでもさその辺はちょっと同郷人っぽいとこがあるそうですねあるよねはい、はい、なんか無駄ななんかそういうなんて言うんでしょうかねあれがないですよね、うん、こう密室芸はいちょっと生きなって生きで洒落てるってねジャズだからですねジャズだからねもともとは、はい、坂田明さんとか、ね、山下洋輔さんの流れがあるんで、はい、そうかもしれないけど、はい、なんかやっぱ分かる人がね分かる人だけってのは、まあはい、言い過ぎですけども、はい、分かってくれたらもっと面白いのにっていうのが、うんうんうん、あんまりこうね、はい、押し付けないそうですね押し付けない感じですねっていうのはあるかもしれない、はい、だからうちら子供の時はさあのお笑い番組とか大好きだったんだけど、はい、あの関西のお笑いが、はい、濃すぎたもんねあですよね結構ね、はい、めちゃくちゃやっぱりどんどんかぶせてくるでしょ、はいはい、しつこくって、分かったよもうみたいな、はいはいはい、じゃなくてなんかクスって笑っちゃうぐらいが面白いなみたいなのは、はい、なんか子供ながらにあった気がするなあドンキーカルテットとかのバカバカしいところみたいなのがあって、はい、だから関西弁の当時ね今はそんなことないけどまだやっぱり東京にいるとさ、うん、テレビでもそんなにまあ安清さんぐらいだったかな関西の漫才ってのは、うんうんうん、よくほら正月に東西の対抗の笑い今でもあるよねありますね、うんはい、あれで西の人の見るともう濃すぎて濃すぎてそうですね昔はだから結構本当東西の笑いってこんなに違うのかってぐらい分かれてたと思いますよ、ね、で大阪の人間からすると東京の笑いつまんないじゃないですかそうですよねきっとね笑えないでしょはいはいその粋だとか、うん、はいなんていうの分かんないっていうかさ、はい、面白くないんだよね多分、うんうんうん、あの話か落語を聞いても、ね、なかなかこう笑いどころが分かんないっていうかさそれは今でも友達なんか言うな大阪の連中なんか、うんうん、だから音楽坂崎さん面白いんです音楽と演芸とかを全然自分の中で矛盾なく矛盾ないあの、ね、受け同じあそうです、ね、好きなカルチャーとしてあんまり坂崎少年はそう子供の頃から親しんできてるじゃないですか音楽で遊ぶってことね音楽で遊ぶってこと、うん、でそれがそうですねそういうなんか作曲モノマネみたいなこととかにもこう言ってるっていうところが僕すごい興味深いなと思うんですよねあと最近だから俺が一番なんつうのちょっと凝ってるっていうかさ、はい、自分のネタで作ったんだけどさ、南州太郎さんが昔ね、はい、あのイントロすごい丁寧にっていうかちゃんと、はい、あの人ギター上手かったの、はいはい、あそうなんだきちんとイントロ悲しい酒とか弾いてさ、で歌い出すと違くなっちゃうっていうネタをやってて、子供ながらに面白いなと思ってたんだけど、それを自分なりにね、例えば、歌やこんな歌はありましたよねみたいなそういうのをやるわけよ南州太郎さんってそれのネタをいくつか作ったんだけどさイントロはちゃんと弾くのいいですね僕こういうの大好きですわオフコースのさよならの、はい、なんだっけいや
やめて、ね、なんで横山弁護士が出てくるんだろう。だってまた今日横山弁護士言ってる。ちょっと今日疲れましたね。忘れてましたワードとして。もうやめてでしょ。もうやめてってなりました。もうやめて。横山弁護士が出てきちゃったりする。なんかそういうねイントロだけはちゃんと弾いてみたいなのネタに作ったり、はい、もう最近ですよこれ作ったの。なんかね去年か一昨年ね、はい、小宮君がね、あそこの赤信号の、はいはいはい、小宮君がやってるあの役者さんとか俳優さんが落語をちゃんとやるっていう会があって、うん、そこの色物で呼んでいただいたんですよ。一人あのトリオ漫才じゃなくて一人で必要あったのかな。そうね思うでしょ。でも一応声がかかったんですね。これで一人でなんかそういうネタやろう、音楽ネタやろうっつってさ、音楽漫談をね、ギター漫談をやって、はい、そこでネタちょっと考えたんだけどさ、やっぱりなんか無理やり笑ってもらうというよりも自分が楽しければっていうとかちょっとあったりなんかしてやったな、そういうのは音やっぱ音楽で何かね。だからすごいなんか今じゃなんか変な今風の言い方で言うとコストみたいなことを考えしちゃうけど、生バンドで、うん、僕実はコミックバンドの形態もやってて。やってんの？はい、うん、でボーイズも？ボーイズというかまあいわゆるコミックバンドですね。もっとあの BG4 みたいな感じのものですかね。はいはい、そのバンド、うん、はい、ああいうのをやってましてですね、うん、やっぱね生バンドでやるとすごいウケるんですよ、うん、やっぱそうか、やっぱ音の迫力というか説得力があったのでやると、ね、それなんだよね。はい、さっきの例えばあのイントロみたいなやつで言うと、うん、僕らがやってるやつは例えばセプテンバーてってってってててててててであるじゃないですか、うん、で Do you remember で始まるじゃないですか、うん、Do you remember で終わるんですよ、うん、でここまでしか練習してませんっつって、うん、ここまでしかコピーしてませんからっつって、はいはいはい、でこれをまた次のライブに来てくれたら少しずつ、うん、練習して進めてますからみたいな感じで落としていってまたやっていくみたいなこととか、 あとリズムとかをこう、いじったりとか、うん、全部頭打ちの箱にして演奏ちゃんとやるわけでしょ。演奏ちゃんとやるんですよ、ね。であと音階とかも沖縄音階に変えてっちゃったりとかするようなやつとか、はい、ああいいですね、うん、やっぱ生演奏でそうやって当時のさ クレイジーキャッツとか、はい、ドリフターズもみんな上手かったっていうのはそこなんだよね。そうなんですよね、うん、だから上手くないとつまんないんですよ。そうなんですよ、うん、ただ笑かそうとするだけだと、はい、つまんないんだよね、はい、だから確実に笑い取れるんですけど、そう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 、今は見る人たちがそういう見る機会がないし、うん、あと使う人たちがライブの小屋の人が、うん、まさかそういうことやろうとは、うん、ちょっとバンドでそういうことやるっていうことがまずはその発想としてない人たちがあ、そうなんだ。はい、だから、うん、僕ちょっと今しばらく一応で やれてないんですけど、今年もそういうのやろうかなって、うん、いくつバンドやってんの？僕ね、ビジュアル系バンドもやってまして、うん、実は。ビジュアル？はい。で、リードボーカル？リードボーカルです。で、ここにアルバムあるんですけど、はい、今日はね、いらないって言っても絶対渡そうと思ってたんですけど。そうなの？ビジュアルバンド？すごいね、これ。はい、これ、フライオアダイっていうちょっと、ユニットでやってました。かっこいいね。はい。この中でもちょっとふざけた曲もあるんですけどね。はあ、ふざけた曲もあるの？もちろんです。はい。ビジュアル系のサウンドなんだ。はい、ビジュアル系のサウンドで、うん、はい、やっておりますね。すごいね、うん、盾と矛、矛と盾、矛と盾、はい、逆だ、はい、矛と盾。それちょっとちょっと水商売集がする曲をちょっと作ってみまして、はい、だね、はい、やっぱちょっと日本の芸能にやっぱりちょっと水商売集が必要かなとかと思いまして。そうなんだよ、なんだろうなあれな、俺らよく銀座なとか出てた時さ、はい、水商売集のするバンドがいるんだよ、はいはいはい、池袋の白板とかやってたいいですね。やっぱりなんか後ろにお姉さんがついてそうなさ、はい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 、何が違うんだろうねあれって。なんかでもやっぱ色独特の色気を放つじゃないですか。あるある、うん、はい、めちゃくちゃうまいんですよでも、はい、そういう人たちってテクニックは、テクニック歌とかもすごいですもんね。うまいうまいの。だから GS が廃れた後なんだけどさ、はいはい、いたなそういうバンド。あ、やっぱそうなんだ。いたいた、それ系ね。はい、で、まあ、それは逆手にとってやってたりとかする曲もありますし、あとすごいもうとにかくハードロックでメタルな感じの曲で、実は目玉焼きの上に何をかけるかみたいなことを、ただ歌う、うんうん、絶叫して歌うやつとか。絶叫すんの？はい。絶叫してるんだ。はい。
あの女の子と2人で歌ってるんですけど、うん、あの TM レボリューションと、うん、水木奈々さんが交互に歌うみたいな、うん、もうなんか2頭の大蛇がトグロを巻いてこう歌うような掛け合いみたいなことをイメージして作った曲があるんですよ。すげえ。残響ファナティックブレイブハートって、一体何のこと歌ってるのか分かんないですけど、実は目玉焼きに何をかけるのか。あ、それがそうなの。はい、そういう残響ファナティックブレイブハート、はい、フィーチャリングです。一見何歌ってんのか分かんないですけど。それなり今日最後にかけた。あ、じゃあ かけさせていただけだったら。え、ライブのお知らせした後じゃあ、お別れにかけましょうよ。じゃあ、聞いていただきましょう。まず、じゃあ、ライブ。はい、ライブアットマキタスポーツっていうのが、僕の定例ライブで行ってる、うん、これは何なの、ビジュアルバンドじゃなくて。いや、僕はあの、弾き語りメインで。弾き語りか、今度、はい。はい、一番最小単位で弾き語りでやってるやつです、ね。え、そのさっきのあれはボイスじゃねえや。コミックバンド。コミックバンドはちょっと、また、いつか、今年にはどっかで必ずやりますけど。あ、そうなの。それはグループ名あんの？え、それは、マキタスポーツバンドです。あ、マキタスポーツバンドはコミックバンドなの？コミックバンドもいい、そのショーの中に。あ、アルフィーとあんま変わらない。そうです。だから僕、だからアルフィーチルドレンですから、その点は。はい、はい、そうなんだ。はい、そうなんですよ。はい、はい、で、これを今回言うのはソロ、そうなんです。ソロでやって、まあちょっとあの伴奏でピアノ弾いてくれるやつもいましてですね、うんうん、それとちょっと面白い掛け合いなんかも部分的にありますけど、基本的には弾き語りがメインのやつ、うん、それが7月8日ですね、次回が7月8日はい。で、まあこれ会場が青山の会というスパイラルホールの地下のところにあるんですね、うんうん、あ、青山会ね、はい、はいはい、前売りが4000円、当日4500円ということで、チケット発売は5月27日土曜からということで、まああのキャッパがそんなに大きくないので、うん、割とあの売れるのが早いので、早めに抑えていただけたらというんです。毎回ゲストも一組いて、いろんなバラエティーに富んだゲストが、あのユウさんとかなんかも来てくれたり、ディーン・フジオカなんかも来てくれたり、いろんな人が、はい、ミュージシャンとは限らず、はい、そういう時は何やるの？トーク、トークとかもやりますし、あの場合によって人と場合によってはあの歌わせます。ああで、コラボとかもやりますし。ああ、本職じゃないのに歌しちゃったり。はい、そうですね。はい、そういう時は何伴奏するわけ？伴奏でやったりとか。あのね、島津亜矢さんとかバリバリの演歌歌手の方も来ていただいて。ああ、そう。はい。面白いね。はい。なんか 歌ってくれる。いや、そうです。もう帰らんちゃうかっていう名曲があるんですけど、これを歌って伴奏しましたし。ああ、そう。はい。そんなことやってますね。はい。もうヒップホップの超若手のやつらとかもゲストに来てくれたりとか、とにかく僕の好きなあの人たち、注目してる人たちとかにゲストも来るんですけど、ゲストの発表は、1週間前じゃないと分かりません。ああ、じゃあ5月20日ぐらいだ。はいね。あとはあっちはあ、そうです、あの7月の、そうですね、7月の頭ぐらいにじゃないとちょっと分からないと思いますけど、ね、あとは役者業の方は大河ドラマに、うん、出演することが決まっておりまして、目下のところ撮影中なんですが、うんうん、はい、大河ドラマの女上司直虎というものに、直虎、直虎、はい、がですね、多分放送になるのが6月ぐらいからか、7月か、あ、5月か、5月28日ぐらいから僕が出てくるシーンから出てきますので、うん、なるほど、はい、そっちも頑張っていただき、はい、ぜひとも、じゃあ今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今日楽しかったでございます。ありがとうございます。今日マキタスポーツさんを迎えしましたが、じゃあそのお別れに、はい、じゃあその例の曲を聴いていただきたいと思います、はい、ビジュアル系バンドマキタスポーツプレゼンツフライオワダイで残響ファナティックブレイブハートフィーチャリング鈴木好美。はい、どうもありがとうございました。到着する光のプリズム、ふっともした血液の語る Transmission.